僕は生まれてすぐに道をはぐれちゃって迷子になったんだ。僕が寂しくて泣いていたら、ママと出会って、そして抱き上げてくれたんだ。それからはいつも一緒で、ママがキッチンに行けば追いかけて、ベランダに行ったら追いかけて、そして眠る時ももちろん大好きなママの腕枕で眠ったんだ。わんぱくだった僕は夜の散歩にもよく出かけたんだ。でも時折時間を忘れて遊んじゃうこともあるけど、その時は家族みんなが僕の名前を呼ぶ声が聞こえてすぐに帰るんだ。帰ると必ずママは僕の頭を両手で撫でて、賢いね、お利口さんねって褒めてくれるのが僕はとっても嬉しかったんだ。僕はこの家族の一員となれたこと、そして大好きなママと出会えたことにとっても感謝してるよ。ママ本当にありがとう。今もこれからもずっとずっと僕はママのそばにいるよ。ママ大好きだよ。